おちゃんプールに入りたい。今暑いめっちゃ。っていうか暑い。お風呂上がりなんですよね。だから夜ご飯もまともに食べれてなくて。あ、ありがとうございます。おしゃべり会、間違えた何おしゃべり会って、お渡し会だった。昨日ありがとうございました。え、今日もあるよね。今やってる途中なわけない。やってる途中か、うん、ごめんね。今って私がやってるっけ、ちょっとわかんないけど。ちょっとごめん、ご飯食べるね。食べ終わってないから。いや、昨日はありがとうございました。あ、そうだ、そうそうそう、それ話そうとしてたんだった。あ、昨日はね、たくさんの方が来てくださって嬉しかったです。今日のご飯は麻婆豆腐だったんだけど、もう食べちゃって、麻婆豆腐は食べたんですけど、あとのロールキャベツと、あとこのなんかひじきを、あぶ、なんだっけ、なんだっけ、これなんて言うんだっけ、忘れた。ほら、いた。ひじきの油揚げを巻いたやつ。これさっき一口食べたんだけど、めっちゃうまかった。で、ロールキャベツです。いただきます。おいでぃ。ベーコン。ロールキャベツとかそういう系は噛まないと私めっちゃつっかえるので、こうやってうっってなるから、だからよく噛まなきゃいけないんだ。いや、あ、そうだ、お渡し会めっちゃ近かった思ったよりめっちゃ近くて、めっちゃ至近距離でした。お客、あ、ファンの方と。素晴らしい。
うちわ持ってる方とか、うちわはねいなかった気がする。多分そうなんですよ、誰から渡されるかはランダムで、だから希望通りにはいかないんですよね。はい、だからもし推しから CD もらいたいって方は何回もごめんね、鼻がなんか変なところになった。もし推しからもらいたい方はたくさん CD をお渡し会に並ぶしかないです。運ですね。はい、その名前も買わないとなかなか、一発で来る人もいるけど、来る方もいるけど、何回も来るしかないです。油揚げこれうまかった。いやーみんなさ、みんなでもないけど、なんかお渡し会の時に ATM って言ってくださる方がいて、なんかみんなの前で言うからみんなハテナだすごい面白かった、めっちゃ笑っちゃった。みんな ATM って聞いて絶対わかんないだろうって思ってねえ、言ってくれたよ。やばい、なんか今日さめっちゃ喉乾いちゃう、ごめんね。もう飲み物なくなっちゃうんだけど、むっループしてるって聞こえたから、あ、ATM さんだなん
かさ、いつもなんかループするよね。ごめんね、ここ電波悪いかも。ごめん、 ATM さんって呼ばれたい。でも本家の方がね、本家がここに、本家の方がいるんですよ。今いらっしゃったんですけど、 ATM さんが別名ね、別本家の方がいらっしゃったんですよね。だから ATM さんって言ったんですけど、気づいてますかね。多分本人は気づいてないと思います。知らないうちにネタにされてって。ああ、ありがとうございます。え、絶対気づいてないですよね。気づいてない、気づいてないじゃん。明日夜公演よろしくね。あ、やった、ありがとう。そう、 ATM 行ってる間にネタになってるから絶対気づいてないね。まあ誰かは、まあ言いませんけど。よくあるやつ。そう、 ATM 行っちゃったから。ね、何言ってるの。あなたですけど、鏡がなくて困っちゃう。あ、行こう。真下にあったんだけど。それな、めっちゃこの配信やってる下にありました。あったのに私は気づかなかった。え、またかよ。ブブブブブ、もういいや。戻った皆さん、まあ、おかえりって言ってるということは多分戻ったんだと思うけど、いつも私ドアを閉めてやってるんだけど、開けた、電波が悪いからドアを開けてやることにした。星ありがとう。何よな。これで止まらないと思われる。で、止まったらもう知れません。あ、え、そうなんですよ。昨日ね、たかしがなんか、え、どの髪型にしようって迷ってて、だからで、ポニー、サイドポニー寄りのポニーテールしたいって言ってたから、私がやってあげちゃった。
でも私全然うまくなかったから、ちょっとたかしにはごめんだったけど、だけどやってあげました、できる限り。困ってる人は助ける、それが私、新澤あおちゃんです。あ、やそう、たかし可愛いよね。そう、ショック…そう、ゆうたんね、触覚も困ってたんだよ、触覚で、私も手伝おうとしたの、ゆうたんが触覚も困ってるから、だけど私できなくて諦めました。私自分用のアイロンだったらいけたんですけど、ストレート用のアイロンだったからちょっと無理だった。やばい、喉乾く、なんでだろう、今日しょっぱいもの食べたっけ、びっくりした、めっちゃびっくりしたじゃん。か、影ができたって思ったらお母さんだった、超今びっくりした。え、影ができたの、めっちゃ怖くない。え、でもそしたらお母さんだったからよかったんだけど、もし誰もいなかったらもしお化けだった。やばい、今日喉乾くんだけど、やば、うなぎ頑張ってる、うなぎ頑張ってます。うなぎどうしても熱や、うなぎが食べたいんだ、頑張ってるんだけどね、ごめんねお姉ちゃん。どうしよう、私そろっと髪型も変えたくなってきちゃった。なんかハーフツインも似合わなすぎてなんか嫌になってきた。もう何もかも似合わない、もう無理、もう助けて、みんなの衆、高めツイン、かいそんなことないよ、三つ編みはね、なんか小町の髪型だから三つ編みはしないかな。でもそんなに髪型って変えられないんですよね、まだ4期生は。だからまだ我慢しなきゃいけない。なんかね、鼻の先まで、なんていうのかな、鼻水じゃないんだけど何かがねふわんってくんの、さっきからおかしい。私さ、ハーフアップしてみたい、ここを三つ編みして編み込むの、かわいい、ここを編み込んで、はあ、ハーフアップ、今髪の毛ないからおかしいね。ブチって切れそうだった。なんか
萌えさんが最初の時にやってた髪型したい。え、明日できないんだよその髪型。え、まだ帰れますかって言っていいかな。え、でも似合わなかったらさ、また帰ることになるじゃん。え、だってちょっとみんなのさ、みんなの顔も怖いからやめとくよ。じゃあおしゃべり会でできたらするね。人参のかぶり物早くかぶりて絶対暑いだろうな。まあ絶対暑いだろうなっていうのを見通して冬にしたんだけど、めっちゃかぶりたい早く。人参のかぶり物まだ頼んでないし、え、もう頼んじゃおっかな、11月だけど。あ、そうなの、カノーちゃんの時はサイドポニーだから。かぶりたい、めっちゃかぶりたい。人参、人参早くかぶりたい。なんかピーマンはね、検索したの、何がいいかなとか。いいのなかった、ピーマン。だから人参をかぶることにしました。そうだね、早めにフィッティングした方がいいかも。野菜シスター11月だけど早くかぶりたくなってきちゃった。人参、そうだね、みんなに言ってもらわないと。人参きたーって。おお、あ、うんうん、え、いいよいいよ、テニス勝負しようよ。磯丸、磯丸どのくらいテニスできるんだろう。磯丸？そりゃすごすぎ。じゃあ磯丸の方が強いかも。磯丸県大会行ったことあるんだ、すげえなそれは。あ、私もダブルスでしたよ。シングルはね、やったことがない。県大会はすごい。磯丸強いじゃん、負けちゃう私ね。私もね、あ、言っていいのこれ、もう一個勝てば、もう一つね勝てば県だったんですけど、いけなかったんですよ。まあでも高校は、高校の時なのかな、磯丸って。中学、え、すごい負けた。え、でも対決してみたいな。テニスの仕事来ないかな。ヨネックスとか、ジモクラ、ジモクラ、テニスの仕事がしたいです。私はみんなに打ちたい、打ちたいな。
ジモクロでヨネックスさんの取材に行ってきます。軟式ソフトテニスです。ヨネックスの仕事間違えた、テニスの仕事がしたいです。皆さんお願いします、お願いします。バシカーン、バシカーン。あー、コート横にいるボールがあるね。ボールを回収する人でしょ。私将来その仕事しようかな。いやでもそのボールがある若い子だからな、無理か、無理な、中学生ぐらいだもん、違う、無理だわ。若くない？なんか小学生、中学生ぐらいの女の子がやってる気がするけど、大人やってなくない？ボールガール。確か。知らんけど。え、めっちゃいいそれ。前座でボールにサイン書いて。でもそれどうやって渡すの？無許可で渡しちゃうとかいけない。え、怖っ。あの、え、動いたら怒られちゃうの？え、やだ、やめよう、やめとこう。私ずっと止まることやだ。初見さんありがとうございます。そう、あおちゃんじっとしてられないから無理ですね、向いてないです。動いたらバンされるの？バン。私の命は悪ひもー。皆さんさようなら。カメラに向かって、初見さんありがとうございます。野球じゃん。私始球式とかしてみたいかも。私意外と投げれる自信あるよ。そう、野球。ガチで投げちゃいそう、私。私ガチで投げちゃいそうなんですけど、そういうの。真面目に。あー、ラケットで打っちゃった。でも私確実にアルビの仕事来ないんですよ。だって何もアルビ関係のことをしてないから。絶対にアルビの仕事来ません。はい、もう無理です。その波に乗れなかった。もう無理、もう手遅れだよ。だから私は新たな仕事を作るしかない。そうだ、テニス部を作ろう。っていうか4期生の部活ってまだですか？4期生の部活ってまだなんですかね。
私たちって何です、何も部活に入らない、帰宅部でいいんですか。まだなんですかね、本当に遅くないですか。いつ部活入れるんですか。普通だったらね、入ってすぐに部活って決めるんですよ。何部に入りたいの。いやもちろんテニス部でしょう。いや私は提案していますよ、絶対に。部活の話になったら私絶対に提案するから、もう決めた。すいません、ちょっと言いたいことがあるんですけど、テニス部って作れないですか。だってゴルフ部あったんだからテニス部は作れるよ。だってアンナちゃんだってできるじゃないですか、テニスで。磯丸だってできるじゃん。いやもうこれは決まったね。作れる、作っちゃおう、もう決まり。でも本当にテニスのお仕事がしたいです。もうしたい。やば、絶対嫌われちゃう、スタッフさんに。それは絶対にクビになっちゃう、私が。もう一人、確かねヒロカッピもできた気がする。だからカッピもそこに連れ込んで、そしたらテニス部成立。オッケー、これでオッケーだ。未経験者でも全然いいから入ろうじゃん、みんな、みんなで入ろうじゃん。うん、怪我したら廃部か、それはきついな。なんとかして怪我人を出せないようにしよう。あそこ、そこ試合決定で、あ、行けます。余裕のよっちゃんや。ごめん急に。試合決定しちゃった。え、よくわかったね。そう、ブレイキングダウンの真似しちゃった。そう、日焼け対策必須だね、確かに確かに。いやでもテニスって屋内でもできるから大丈夫大丈夫、そこはなんとかしますよ。うん、部長が。副部長はどうしましょうかね。まあそういうのは後で決めましょう。確かにテニスウェアのコスプレ、え、でもなんかダサそう。ダサいのしか持ってないんだけど。なんでやねん、なんで体操着、
ダサ可愛い。あ、まあ私が着れば可愛くなるみたいな感じですか。いや合わなすぎだろ。猫の耳にテニスウェアは合わなすぎ。え、私サンバイザーあるよ。無理。なんで新たに作らなきゃいけないの。サンバイザーかぶった方がさ、テニスっぽくない？やんまいな。サンバイザーは頭までない帽子、なんかここだけのやつ、こういう、わかるかな、あのよく、例えがよくない。ちょっと待って、なんとしよう、これだけのやつ、あのここだけしかない帽子、そう、てっぺんがないやつです。ね、お母さん喉乾いちゃった。そういう時はアイスレモネーだよね。あ、サンバイザー今かぶっていいよ。あ、お母さんサンバイザーも持ってきて。ラケバグー、アイスレモネー、トゥントゥントゥン、ヘイトゥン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 、ヘイトゥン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 、やっと踊れるよ。もうラケバ、そう、ラケットバッグ、略してラケバ。ドンドンテレナーナガナナナーダダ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 ハーフィーダダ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 ダ。ねえ、やだ。ねえ、それや、略したってわからない。サンバイザーはサバって言ってもわからないよ。サバザーじゃね、サバザー、もっとわかんないわ。サバイザー、いや、わかんない。わかんない、略せないよ、サンバイザー。うお、びくしょ、なんでそれじゃないって。ちっちゃい方、あと飲み物も持ってきてね。怒っちゃった。じゃあ私が言ってあげようか。あのでっけえラケバ持ってきました。でっかいやつ、ごめんね、動かしちゃって、すまんすまん。おお、せーの、フリスビー。ああいいよいいよいいよ。あ、どうもどうもどうも。サンバイザー、これはヨネックスじゃなくてミズノだけど。ねえ、今前髪整ってないじゃん。サンベーバー、フフフフ。
半身だピン。まあ本当はここ結んでるんだけど。掛け声言うよ。お願い。あ、ありがとうナイスとか。やば。ねえ、ほんとはこうやってやる人が多い。以上サンバイザーでした。ダッサ、やだな。めっちゃダサいでかぶり方してるんだけど。サトシやん。え？グーね、たまたまグーね。え、どうしたの？え、お母さんまだ？アイスレモネーは？うふんうん。ねえ、ドア開けてるとさ、わかんないんだよね、怖いから。いやー、ドア開けてんのちょっと嫌ー。あ、あ、い、お、キモい。ごめんなさい、すいませんでした。いや、頭かゆ。お母さん忘れてるよね、2回も行きたくない。間違えた、いや、行ってた。行きたくないとか言った。わがまま言っちゃってもダメね。運動だよ運動。アイバンツース。お母さん、ギョイ、やべ、ボトルフリップだけちょっとわかんない名前しようと思ったけど、空のペットボトルだったから無理だった。ありがとう星。課金中なんだ、ありがとう。そうだ、みんなに言いたいことがあってね、昨日ね、私ね、ももちゃんがね生誕祭を開いてたから、配信で見てた。はい、どうぞ。届きました、季節外れのアイスレモネード。あ、どうも。うんま。しみる。ウケる。季節通りのアイスレモネード。オープンにはいくつもの水滴があった。え、歩くね、あるよ、ほら、若干
あ、そうだ、ももちゃんの話してた。そう、ももちゃんの配信を見てたんだ、昨日。なんかね、すごいね、公演みたいなことしてたから面白かった。衣装チェンジもあったしMC もあってすごかった。あとたくさん歌ってた。すごいなって思って見てました。そうなんだ、たかしもやってたんだ。みんなやるね。え、あれ、星ありがとう。星フィーバー来たー、嬉しい。え、どうしよう、固定コメントでフィーバーってやろうかな。ありがとう、嬉しい。頭くゆ。でももう青ちゃんの生誕終わったか。あ、でもまだできるっちゃできるけどでもさすがにもうしない。うん、ありがとう星、嬉しいよ、ハッピー。でも頭がかゆいのはいつものことなんですよ、本当に。いつもかゆいから本当にやめてほしい。お、使い切っちゃったんだ。いや、そこは課金だよね。うん、そう、そこは課金しない。うなぎ食べれないよ。いいの、お姉ちゃん、うなぎ食べれないけど。イベントは明日までだった気がする。明日までだよ、やば。うなうなうな、うなぎのうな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 、うなぎ。うん、1分でかば焼き風のうなぎ二郎、わかんないわかんない。うなわらわら、面白い。え、そういう CM あるじゃないですか。え、わからない、うなじろうの CM なんだけど。うなうな少年がうなうなってやってるから、その真似した。あー、かゆい。え、わかるうなじろう食べてもそんな動きしないよね。ごめん、男の子に文句言っちゃった、すいませんでした。やべやべやべ、文句言っちゃった。ありがとうお姉ちゃん、欲しい。課金したっていうのがわかるよ。
使い切った、どういうこと。課金だ課金。すげえ、1500円課金してん、ありがとうさん。お姉ちゃんもやし生活スタートです。明日からもやしだね。え、そうだ、松阪牛食べないと。食べてないよまだ。みんなにお披露目したい、お披露目じゃない、みんなともぐもぐしたいもん。もぐもぐ配信、貧血だってよ。もやし生活1週間やると立ちくらみするんだって。よくないね、栄養も取らないと。ねえ、そうなんだけどね。食べるわけないでしょ、さほちゃんを。っていうか今日学校行ってきたんだけど、持久走したんですよ。きつかったな。持久走したの、体育の時間に。めっちゃきつかった、はあ、そう、持久走したの。そうだよ、こんな暑い日に持久走したんですよ。学校の周りを走るっていうやつでございます。え、私ね、休まないで歩いたの。歩かないで、歩かないで走り切ったんですよ。偉くないですか。どんくらい走ったかはちょっとわからないんですけど、多分シャトルラン40回分だって言ってた気がする。わかんないけど、頑張りました。めっちゃ暑かった、汗たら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 。え、だからね、ここの授業ね、午後の授業がめっちゃ眠たかった。まあこんなにはなってないけど、で、しかもね、しかもね、お昼ご飯食べ終わって、次の授業の、最後らへん、終わる時間に、あ、なんか鼻水出るなって思って、拭いたらまた鼻血出てたの。恐ろしい。でで、私、あ、こりゃもう保健室行かなきゃだなって思って、みんな勉強してるからさ、こんな時に保健室行くのめっちゃ嫌なの。だから一人で席立って鼻押さえながらだよ、席立って先生に言おうとしたんだけど、先生がなんと察してくれて、あ、いいよって。
だから保健室に走っていきました。こうやってで、私はなるべく授業はサボりたくないので、だから次の授業が始まるまで保健室でなんとか話を止めて次の授業まで間に合わせました。いや本当に最近よく鼻血が出るんですよ。だからもうね、さすがにお医者さん行く私。うん、粘膜が弱ってるんだって、鼻噛みすぎてでもね、私本当に優しく拭いてるんですよ。なのに鼻血が出た。持久走をしたからなのかなっていうのがあるけど。でね、なんか持久走してる時に隣の保育園で水遊びしてたんですよ。ちょっとなんかずるいよね。だから入りたかった、水遊びに入れさせてって混ざりたかったです。もうこっちは汗ザラザラなんですけどって話でもうドボンしたかった。いい寝てってえ、多分ね絶対持久走のせいだよ鼻血。もう本当に最近よく出る。もうお医者行くわ私。行ってきます。いや保健室の先生にもお医者行くだけ全然違うよって言って言われたので、だからもう行く、行くの私は。コンコンコン、ガラガラガラ、先生うちマジで私話してるんすよって言うんですかでも保健室の先生ってすぐ察してくれるから、だから鼻押さえただけで、あ鼻血だ、鼻血出たのって、はいって言って、すぐ用意してくれました。保健室の先生は優しいです。大好き。え、私鼻にティッシュ絶対に冷たくなかったから、もう本当に保健室で何とかして止めようって思ってずっと鼻を押さえた、頑張ってって。みんなに鼻詰まってんの絶対に見せたくなかったから、マスクしてたらよかったんですよ。だけどマスクしてないから、もう頑張って止めました、なんとかして。だから明日明後日マジで怖い、公演終わりが怖いです。よく何かが終わった時に急に来るから、だから明日の公演終わりとかにまた出た、ちょっと待って、怖い怖いです私。鼻噛まないようにしなきゃ。無視で粘膜弱ってるから今、だってすぐ出てくるんだよ。だから明日もねそんなね暴れたりできないんですよ。
何かがいる、ブシャー、まあ、ブシャーはしないけど、タラやだ、つまらないそのギャグってさ、本当に鼻水とさ、ちょっとよくわかんないから怖いよね。うなぎまであと15万ですうなぎまであと15万らしいですお姉ちゃんどうしても食べたいんだかわいいね、キモまあ可愛くないけど、おいってきそう。来なかった、期待してたのに、お姉ちゃんが言うこと。でも姉ちゃんはね、優しいですからね、優しい時は、うん、こういう私がなんか大変な時はお姉ちゃん優しいんですよね。事件が起きたとか、あの鼻血出たりとか、私が泣いてる時とか、めっちゃ優しいんですよね。だけど優しくない時はちょっとダメです。あの温度差、弱ってる時の私はめっちゃ優しいんですけど、それ以外はダメですね。ありがとう初見さん、課金してるよ私。お姉ちゃん頑張ってる、私も頑張る、ファイト。ラッキャミーラッキャミーラッキャミータラータラー。なんかないかな。ないかな。もう眠たいね、持久走があっても。
葵、今から言うこと言って。ひまわりは課金するのをやめました。ビスのために取っておきます。だっぜ。やめたって。もう諦めたらしい、お姉ちゃん。うなぎ、うなうなうな、うなぎの子、うなうなうな、うなぎ、うなうな、うなうなうな。1分で壁木風のうなじろう。ドゥンドゥン、お姉ちゃんが課金するのをやめたので、ホテルの光だっけ、ちょっとよくわかんないけど、お姉ちゃんは課金するのをやめてしまいました。ちょっと待ってね。何お姉ちゃん、なんだい、お姉ちゃんなんだい。え、私ビスイベント参加しますよ。今は1枠やっていますけど、私は2枠で出ますよ。だからその時はよろしくお願いします。そういうこと？あ、確かに。なんだこれ。ちょっと皆さん待っててね。え、なにこれってローマ字なの？ちょっとめんどっちい。みんな待ってて、ちょっと待ってね、ちょっと待ってね。パパパパパ、にゃ、お兄ちゃんちょっと邪魔なんだけど。なくない？ちょっと待ってみんな。あき。秋葉原ってこれ？え、出てきませんけど。これかな？あ、あ
った。ねえお母さん NGT の歌詞用意してくんない？ NGT48。 え、ちょっとさ一旦流していいですか？一旦流すね。初見さんありがとうございます。え、嘘でしょ？一瞬すんげえ顔で止まったの。恥ずかしいな。え、AKB48 長…あ、AKB じゃない、NGT48 の、歌詞。あ、こんな感じね。NGT48 歌詞だって。いやいやいや、こっち歌詞ないの、 AKB だから。え、じゃあ誰のスマホでやれって言うの？お父さん、カモン。スマホプリーズミー。それか今ささっと歌詞をコピーするか。ねえお父さん早く来てよ、何してるの？ねえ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 やだ鼻息。ねえ9時46分じゃん、いつの間にか。ねえもうやだ、できないじゃん。お父さん、スマホ持ってきてもらえますか？お父さんを。お父さん、スマホ持ってきてくれます？あなたのでございます。あなたあなたあなたよ、あなた。 NGT48 の歌詞を見たくて。音消してね、一旦私の配信来て。ねえ一瞬の花火流しやがった。ねえ分かるね、ミスない。でもねえ、もうねえ時間がないの、早くして。一瞬の花火じゃない、 NGT48 の歌詞。ええ、新潟の48で分かる、分かる。ねね、あの私が調べるから貸して。ねごめんね、みんな待たせて本当に申し訳ない。ね貸して。遅い遅い遅い、 ありがとう。どこまで調べてんの、もうやあんた。これでいいんだよ、もう。え、なんか嫌。
ね、全然出てこないんだけど。もう無理、ネットちゃんとして。いい年の新潟はバンダシティーカルフェスタンドイテラブラツーニーシャマールケアルケアルセイデイベルベルスナーレオニギリ何おにぎり。え、わかりづら、これ。お母さんなんか見つけた？間違えた。みんな本当に待って、マジで待ってください。え、そうやって打った。でね、なんか出てきたんだけど。これじゃん。でもちょっとわかんないの、これ。これ何？知らん。ねえ、心配。いや、適当に言えない。ね、適当に言えない。あ、あれ、おにぎり、ことぶき。ことぶき、いや、ラーメン、南あそこ。時間9時50分です。これは何？これは何？雪。雪の新潟、お前さん。オッケー！言っちゃう。急いで。やべやべやべ。行きまーす。シティガルベストン歩いてラブラツ兄ちゃんも歩き歩き安らぎたいぶらりぶらりしながらありゃおにぎりことばきやラーメン南あそこいきなり新潟美人と DJ ピックスワンにメディアシップお花レインボータワーさあ新潟フォーティーや私たちに会いに来て誰よりも好きになってお願いねえねえそれゆけ新潟フォーティーエイト会いに来ここの場所で夢を追いかけるから応援してねオルナーアーは古巻本町バンダイ橋渡ってニクスト21ちょっと映画実はしょいわしょいと記念せせなだめだらめのリピアあれは三日月イタリアみんなのコシヒカリヘギそばタレカスサーサ団子枝豆あ、土地を油揚げ緑地あ、違う寝られないマスターズダミニクレーションかな
ちょっとね、分かんない。なんか途中ないんだけど、どうしよう、困った。ねえ、これないよ。ちょっと途中で終わってるんだけど。ディーディーディすぎて。ドタバタ NCT ポちょっと待って、おかしい今何時だろう、間に合ったかな。あ、間に合った。男女よも、13位キュウリ担当さんありがとうございます。12位イチオルさんありがとうございます。11位くんちゃんありがとうございます。10位リュウマさんありがとうございます。9位まこちゃさんありがとうございます。8位じんさんありがとうございます。7位お金持ち先生さんありがとうございます。6位たけぞうさんありがとうございます。5位さとまさんありがとうございます。4位お姉ちゃんありがとう。3位まさぼうさんありがとうございます。2位メガネさんありがとうございます。そして1位わたちゃんありがとうございます。そして14位ももちさんありがとうございます。ありがとうタバタ NCT40 ね、ありがとうございました。最後まで見てくれてありがとう。チャンネル登録グッドボタンよろしくお願いしますYouTube で草。明日は朝ですね笑じゃあもうそろっと切れちゃうからバイバイだね。バイバイ。ありがとう。バイバイ。おやすみなさい。